はい、こんにちは。雪組と申します。今回もテストサーバーで動画を作ってきたので、レビリアの性能や使用感について解説をしたいと思います。先に結論を述べておくと、DPS は微増だが、範囲攻撃の優秀さが光るキャラだと思いました。それでは早速、性能と使用感から見ていきましょう。レビリア編成はスキルを打った際の DPS 上昇が凄まじく、戦闘時間によってかなり評価は変わってしまうので、1分半と2分の両方を計測して比較しました。1分半では最高 381M、2分では最高 509M まで数値をマークすることができました。セミシロを使った旧雷編成からは 18% ほど、セミシロを使わずにフェンリルボリションを使った雷編成からは20数%ほど DPS を上昇することができました。レビリアの最大の特徴は連携スキル命中時に3本生成されるクリスタルスローンにあります。クリスタルがある状態でレビリアのスキルを使うと、クリスタルの HP を 10% 吸収し相手に追加ダメージ。これをクリスタルの HP がなくなるまで最大10回行われます。クリスタルの HP の損失割合は自身の HP 損失割合とみなされるので、フェンリル星3のパッシブ HP が 45% 損失するごとに歌の世界シェイクを1回発動するととても相性が良く、クリスタルスローンの HP がマックスの状態でレビリアのスキルを使うことで極めて高いダメージを出すことができます。これが戦闘時間によって評価がかなり変わってしまう理由ですね。レビリアを3突すると連携スキル命中時だけではなく、任意の武器スキルや他の武器の連携スキルを発動した時にもクリスタルスローンを1本生成できるようになります。また、レビリアボイション4セットの効果でクリスタルスローンの上限を5本から6本にアップすることができます。クリスタルスローンは敵からの攻撃を受けませんが、回復もレビリアの武器による回復しか受け付けません。ではどうやって回復するのかというと、連携スキル命中時に獲得できるスキルエコーで回復することができます。連携スキルが命中するとエコーを2回獲得し、レビリアで回避攻撃をするとエコーを1回消費して相手にダメージを与え、クリスタルスローンの HP を回復することができます。回復量は5突すると 50% 回復することができますが、5突未満だと 25% しか回復できません。また、エコーを打つとクリスタルスローンの場所が再設置されます。クリスタルスローンは1突で範囲ダメージを獲得するので、しっかり連携スキルを打ってエコーを活性化し、エコーを使ってクリスタルを敵の周りに再設置していくのが DPS を出す上で重要になってきます。このように範囲ダメージがとても豊富で、またレビリアのスキルに集敵効果もついているので、対複数戦はかなり優秀に感じました。また弱点としては、レビリアの連携スキルを打ってエコーでしっかりクリスタルスローンの HP を回復しないと DPS が致命的に下がってしまうので、ウィーバーなどのエナジー回復阻害ギミックや威嚇ブレデターなどの回避妨害ギミックはお手上げだと思います。レビリアのスキルに廃棄士を洗脳して仲間にできるスキルがあるのですが、これを使っても威嚇デバフを回避することはできませんでした。もう一つ特筆すべき点として、クローディアボイションとの親和性が高く、テストでは最適編成とほぼ同等のダメージを出すことができました。実戦での使い勝手も良く、個人的にはフィオナ編成にクローディアボイションを使った編成が一番使いやすく感じました。このあたりは個人差もあると思うので、ぜひご自分の手で確かめてみてください。最後に探索での性能を紹介します。地上で回避を長押しすることで空中に急上昇。空中で通常攻撃をすることで某ゲームのようにダイビングすることができます。ジェットパックよりも格段に高く上昇でき、ダイビングの移動距離もかなり優秀なので、探索のために無突で確保するのはかなりおすすめの選択だと思います。それでは次に編成やボリション、突別の DPS について見ていきましょう。編成別のダメージでは、1分半ではクローディアボリション編成が飛び抜けてダメージを出していますが、2分ではフィオナ編成のクローディアボリションありなしと天狼編成はほぼ同じダメージを出せていますので、総合的にこの3つは最適編成と言っていいと思います。レビリアの異能編成はかなりパフォーマンスは悪かったです。ボリション別の編成でも1分半ではクローディアボリションのパフォーマンスが高く、2分ではフェンリル、クローディア、テンランはほぼ同じパフォーマンス。若干フェンリル、クローディア、テンランという序列でパフォーマンスが良かったです。フェンリルの代わりにセミシロを使うのはまあまあパフォーマンスは良かったですが、レビリアボリションを抜いてしまうと 15% 前後 DPS は落ちてしまいました。天狼編成でも1分半の数値がクローディアありなしであまり差が出ないことを除けば、ほぼフィオナ編成とボリションによるダメージの推移は同じ感じでした。
凸のダメージ上昇はフィオナ編成、天皇編成ともに少しずつ刻んでいくタイプでした。5凸でスキル回しが大幅に変わって戦闘での快適性もかなり上がるので、基本的には5凸を目指す形にはなると思います。特にクローディアボリション編成を使うなら5凸は必須だと思います。クローディアボリションを使わない編成であれば、サボテンの DPS だけを見れば上昇幅はそこまで大きくはないので、特にフィオナ編成であれば優先度を下げてもいいと思います。フェンリルの3凸が DPS に直結しますので、まずそちらを優先しましょう。総合的にフェンリル3凸、レベリア5凸を強く推奨します。それでは次にスキル回しを見ていきましょう。レベリア編成は基本的にスキル回しがごちゃつくので、ポイントだけを紹介します。まず、すべての編成に共通するポイントを3点紹介します。1点目は、レベリアのスキルを使う際は、フェンリルの歌の世界を発動させて、それに加えて、クリスタルスローンの HP をマックスにしておくということです。これがレベリアの DPS を出す上で超重要事項になります。クリスタルの HP をマックスにできていない場合は、フィオナの連携バフを犠牲にしてでもレベリアの連携スキルを優先させた方が DPS は出ます。2点目はレベリアの連携スキルのモーションキャンセルです。レベリアの連携スキルを打つ際に、スキル CD が空いていて、クリスタルの HP がマックスの場合はモーションキャンセルができます。レベリアの連携スキルを打って、最初のヒットをした瞬間にジャンプキャンセル、そしてスキルとつなげます。これでレベリアの連携スキルのアニメーションをカットしつつスムーズに地上に降りることができます。3点目はレベリアのスキルのモーションキャンセル。レベリアのスキルを打って1ヒット目をした瞬間にエコーがあれば回避攻撃、なければフェンリルに持ち帰ってフェンリルで攻撃。これでレベリアのスキルのアニメーションをカットできます。それではこの3点を踏まえた上で各編成のポイントを見ていきましょう。フィオナ、クローディアボリション編成は比較的綺麗にスキルが回せます。感覚的にはマットサウンドを2回打ったらレベリアの連携とスキルという風にスキルを回していきます。サボテン通りスキルを回せているのであれば、ちょうどフィオナの連携バフが来てるぐらいのタイミングでレベリアのスキルとエコーを打ったタイミングでエナジーが溜まると思うので、そのタイミングでフィオナの連携をかけ直していきましょう。サボテンではフェンリルは空中でマットサウンド、サウンドレーン、マットサウンドと回していくのが DPS は出ましたが、実戦でこの動きはかなり厳しいので、実戦では地上でマットサウンド、回避攻撃、ジャンプ、マットサウンド、レベリアに持ち替えとつなげていくとスムーズだと思います。フィオナ、クローディアボリションなし編成のポイントは、レベリアのスキルを打つ際にフェンリルのスキルが切れてしまうタイミングがあるので、その場合はレベリアのスキルを打ってすぐフェンリルに持ち替えてスキルを発動させます。これで途中からですが、歌の世界シェイクのパッシブを乗せることができます。スキル回しをすべて書き起こすとご覧の通りになります。フィオナのバフを書き直すタイミングが2パターンあって、1個目はマッドサウンド残り3秒あたりでフィオナの連携スキルとスキルを打っていく。もう1パターンはレベリアのスキルを打って持ち帰ってすぐフェンリルの歌の世界を発動させたタイミングはフェンリルでマッドサウンドを2回、そしてリピーティングハウリング回避攻撃を2セット行ってからフィオナの連携スキル、レビアに持ち替えて連携とスキル、エコーと繋いでいきます。一応最初のマッドサウンド残り3秒でフィオナ連携スキルを打ったところからスキルループはできますが、実戦でこれを完璧にやるのはかなりきついと思います。天覧編成のポイントは、天覧のスキルを最終段手前まで打つとインダクターが付けられるので、しっかり最終段手前まで天覧のスキルを打っていきましょう。基本的にはフェンリルのリピーティングハウリング回避攻撃でダメージとエナジーを稼ぎ、エナジーが溜まり次第、レベリアの連携スキルを打っていく感じになると思います。クリスタルスローンの HP やレベリアの連携ダメージバフの時間に余裕がある場合は、レベリアの連携スキルをキャンセルして即スキルを打ちに行きましょう。クローディアボリション編成も基本的にやることは同じです。天覧のスキルはレベリアのスキルの前か後に挟んでいく感じになると思います。各編成の投資でのスキル回しを見たい方はサボテン動画を上げていますので、そちらも合わせてご覧ください。概要欄にリンクを貼っておきます。それではレベリアの総評を述べていきます。レベリアは TPS の上昇は控えめだが、旧雷編成と比較して範囲攻撃を増加したことや、クローディアボリションのコストパフォーマンスの良さが光るキャラクターだと思いました。ただし、フェンリル3凸がないと厳しいのは注意が必要です。特に乗り物性能は本当に素晴らしいので、ぜひ無凸でも確保していただいて遊んでいただけたらなと思います。今後もテストサーバーで新キャラの動画やライブ配信も行っていきたいと思っていますので、ぜひチャンネル登録、高評価の方をよろしくお願いいたします。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。